フィジーでは大地、海、人々が一つに結びついています。それは愛と思いやり、責任からなる絆です。だから私たちはロロマの心を大切にしています。ロロマとは愛から生まれる思いやり、自然や社会に心を込めて接することで守る、分かち合う行動につながります。ロロマは私たちの暮らしに根ざした考え方です。家族や仲間、この地を訪れる人々を大切にする心の表れでもあります。ロロマアワーはこの島々に迎え入れられる感謝を込め、フィジーの未来のために行動する時間です。自然と文化を次の世代のために守りましょう。そのための活動にぜひご参加ください。各リゾートで参加方法を確認してみてください。